今日はこの写真を描きたいと思います。これは横浜の、開港広場の近くの風景ですけど、このバスは赤い靴号です。下塗り段階で、木の緑を塗りたいと思いますけども、まずレモンイエローとマンガニースプルノーバ、塗りますけども、まずレモンイエローにちょっとブルーが入っている。レモンイエローだけでも結構です。最初は上の方は明るいんで、レモンイエローだけでもいいです。おおよそ緑のとこは塗っておきます。おおよそレモンイエローが、塗りましたら、マンガニスブルーノーバ、ブルーを少し上からのせます。ざっくりで結構です、これはね。ざっくりのせます。これまだ下塗り段階です。これで春の、緑の色が大体出来上がりです。次はどこ塗ってもいいんですけども、ビルの方から塗っていきたいと思います。まず手前の、黄色っぽいビルですけども、これは、イエローカーの色なんですけども、イエローカーにちょっと赤が入ったような色ですけども、ちょっとここにはないので、カドミウムイエローライトとクリムソン冷気を使って色を作ります。少しもうちょっと綺麗な赤にしたい場合、コペがいる。このビルの、影の部分に塗ってきます。この2つのビルを塗りたいと思います。
ここから 道路を塗りたいと思いますけど、このような色でいきたいと思います。ここから、緑を少し強い緑を入れていきたいと思いますけど、サップグリーンにプーシャンブルーをちょっと混ぜた色を使いたいと思います。葉の茂み、枝ぶりを意識して、やってください。方向を、葉の方向は間違えないように、手前の明るい緑のところは残すようにしてください。光の逆方向のとこを少し濃いめに、反対をやります。色を、ここのビルの、白を引き立たせるために、背景に、ビルをシルエットで描き込みます。よくわからないものがありますね、これね。ちょっとどうしてか、静観をやっちゃいます。ここは明るく、それから光の影の方は少し暗く、ドームを塗っちゃいます。ちょっとこれでは綺麗すぎるかな。
窓を少し、暗くしています。これはプルシャンとセピアを混ぜた、色を使います。ここで信号を塗ってみたいと思います。日傘はブルーの明るいブルーにしたいと思います。ないとこ見たな。濃い紫で窓を暗いところを塗ります。ココイガで、
空を乗りたいと思いますけど、空が結構広いので、少し雲を入れたいと思います。こういう流れがいいんじゃないかなと思うので、白、水をね、少し、先に持っていきます。今日はマンガニースブルーの方が綺麗な、ブルーで空をやりたいと思います。行きましょうかね。ミッキーを入れたいと思いますけど、これはセピアにプルシャンを少し混ぜましょうかね。と、最後に、影を入れたいと思います。